もご視聴ありがとうございます、少し前にサイドデスクワゴンを注文したんですが、届いたものが引き出せない引き出しという、こうシャレにならないような不良品でして、コメントでもね、どんな引き出しかと思ったらガチに開かない引き出しっていうコメントをいただいたんですけど、本当にその通りで、結局返品することにして、無事引き取られました。同じものをね、注文するのをちょっと躊躇しまして、別のものをね、買おうと思ってね、また何日か考えてたんですよ。前回注文した引き出しが一番安い最低価格ぐらいのものだったんですけど、本当は一番欲しい、こう形の違うタイプがあったんですけど、そのタイプのワゴンの中では一番高い値段の部類で、いろいろ悩んで結局安いものを注文したんですね。不良品が届いた後も、じゃあ他のどれにしようかっていう風にインターネットをね、ちょこちょこチェックしてたんですけど、やっぱりね、値段の関係で決めかねてずっといたんですね。Amazon をちょこちょこチェックしていたところ、ブラックフライデーセールで私の欲しかった、その値段高めのサイドワゴンがすごい安くなってたんですよ。ただ、まあ、Amazon プライム会員価格っていうことで、もう私それ見た時に即 Amazon プライムに加入して、それでこのワゴンを注文しました。この後ろに見えてますランプですね。このテーブル付きのランプも、1回目不良品が届いて、こういう大物っていうのは、なんかこう、輸送の時に問題起こったりすることもあるんでしょうね。大物の方が不良品が多いような気がするので、今回もね、一抹の不安があったんですけど、もう届いた時点で、なんかすごい箱から違うんですよね。こちらの箱はね、こう日本語が書いてあったりとかですね、こういうおしゃれな横文字で書いてあったりとか、この上にはですね、業者の方へっていう壊れやすいものが入ってるので、注意してくださいっていうことを書かれてるんですよ。こういう感じで。なので、今回は期待できるんじゃないかなと思いまして、早速今から箱を開けたいと思います。前回のものよりですね、この部分もなんかすごい素材がいいやつで、なんかこう保護されてますね。うわー、すごいですこれ。もっとね、なんかこう繊細な感じの梱包です。これちょっと出せないですね。ちょっと今日は息子に手伝ってもらえないので、ちょっと難しいですね。よいしょよいしょ。入れ物に使えそうですね。猫いたら間違いなく喜んで飛び込みそうですけど、これなんか使えそうですね。鍵がついてます。これすごいですね。鍵がこう、鍵引っ込んでる、フォールドされてますね。でこういう感じでこう出る鍵みたいです。すごいですね。はい、出せました。こちらやっぱり最初こうザーッと出たら危ないからか知らないですけど、こう出ない設定ですね。最初は鍵がかかってるようです。開くかどうか早速開けてみたいと思います。いやー、もうドキドキですねこれ。開かないとかって、前回も開かないとかっていう想定してなかったので、今回はね、ダイヤル式じゃないので、単にこう回すだけなので、はい、こうかな。あ、開きました。開きました。ここ開けた時にね、ちょっとね、えって思った理由が、ペンを入れるトレイがね、絶対欲しいんですよ。ペンのトレイがない場合は、もっとおしゃれなこう木でできたやつとか、もうちょっと家具調のものとかもあるんですけど、オフィス用のペン収納のついたのが絶対欲しかったので、一番上にね普通あると思うんですけど、なかったのでちょっとドッキリしたんですけど、こちらにちゃんとついてました。1段目にもねつけることできました。この
この引き出しですね、一箇所開いてると他のところは開かないシステムですね。それで私が欲しかったのはこちらのこう角が丸くなったタイプで、この引き出すところがもう本当にこうへこんでるだけのこのタイプが、まあ、一番おしゃれかなと思ったんですね。これと全く同じ引き出しでここが普通に四角になってるやつは何千円か安かったんですよ。この丸くなってるのがなんか高いみたいなんですね。まあ、50歳超えてからはなんか買うのに1年ぐらいこういろいろ考えたりとか、まあ、着るものだったら10年以上探してたりとかするものがあるんですね。引き出しは結構私文具、事務用品が人より結構使う量が多いと思うんですね。で、今もうあっちこっちから取ってて、カートの上にあったり、キッチンの上の本棚にあったり、まあ、結構動線がね、すごいっていうのと、手近に置いときたいものがもう全部テーブルの上に来て、そこがどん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 増えてくるっていう問題もいつもありまして、まあこの引き出しでかなり動線もこの煩雑さも緩和されるとすごい期待してるんですね。こちらはですね、動画編集セット、動画編集に使うグッズなんで、手元にね、いつもいるので、無印のね、この収納ケースを買ってきて、テーブルの上にまとめておいてたんですけど、この中もどんどん増えてきて、こういう蛍光ペンですとか、メモとか、まあ、マーカーとか、こういうのどんどん増えてきてね、ここをもうはみ出してくるんですね。で、これをね、まあ、やっぱりね、こういうとこを入れたかったんですね。Thank you.